皆さんこんにちは。好奇心 TV です。今回の動画では2024年問題について取り上げてみたいと思います。皆さんはこの2024年問題についてご存知でしょうか？聞いたことはあるという方も多いかもしれません。2024年問題というのは、働き方改革に関連する内容で対象となってくる業種はいくつかあるのですが、今回は特に自動車運転業務に関わる企業に直接関係してくる問題について取り上げてみたいと思います。ここで自動車運転業務なんてものは自分には関係ないと思うかもしれませんが、実は大いに関係あるのです。グローバル化が浸透した結果、地球の裏側で起きた洪水によって数日後には日本人の生活に影響が出る時代になってしまいました。そのような時代において運送業界の危機は私たちに影響がないわけがありません。そのような環境において私たちに迫り来る危機について危険予知能力を上げることは間違いなく厳しい時代を生き抜く力になると思います。この動画を最後まで見ることで、1、2024年問題とはどんなものなのか、2、何が問題となっているのか、3、私たちにどんな悪影響を及ぼすのかについて理解を深めることができると思います。今回の話は私たちの生活にはなくてはならない物流業界の激変についてお送りしますが、一見関係なさそうなことがどのような流れで私たちの生活、収入に影響を及ぼすのかをイメージできるようになることは、今後さまざまな経済的試練と呼ばれるものが起きた時、または起きそうな時に先手を打つことができますし、結果として自分の身や家族の身を守る上で有効なスキルになってくると思います。ぜひ最後までご視聴ください。このチャンネルでは、自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。そしてこの動画に共感できましたら拡散の協力をお願いします。さて、今回取り上げる2024年問題については、来年から起きるという話ではなく、すでに起き始めていることなので、これから降りかかる試練に対してのマインド設定をする必要があります。本題に入る前に物流について知っておいてもらった方がいいことがあります。それは、宅急便をはじめとした物流というのは、日本全国津々浦々に張り巡らされた血管のようなものであり、血液のようなものです。物流が滞るというのは人間で言えば血管が詰まることで引き起こされる心筋梗塞や脳血栓などと同じで、起きたら命の危機となります。物流で言えば、大災害で道路が寸断された時にどうなるでしょうか。食料や生活必需品が届かなくて命の危機に遭遇しますよね。では血液が流れなくなったらどうなるでしょう。人間は生きていけません。それは物流が止まるという現象と同じで、流行り病の時の品不足として経験したと思います。これも重大な被害をもたらしますよね。今起き始めている2024年問題は、間違いなく私たちの生活、経済、収入に影響を及ぼしますので、なぜそうなるのかをお伝えできればと思います。まず2024年問題というのは何かについて説明しますが、詳しく知りたい方は他の YouTuber の方が詳しく説明していますので、そちらを見た方が良いと思います。ただし、それらのチャンネルの多くはまさに運送業界の方向けの内容となっており、自分との接点が分かりにくいかもしれません。私のチャンネルでは、いかに自分や家族にマイナスなことになっていくかについての情報に絞り、いかにしかるべき対策を施すかに注力することを心がけていますので、詳しい説明には踏み込まず、ざっくりとした概要に話を留めておきたいと思います。結論から言うと、この働き方改革も、政府による日本没落を加速させていく政策だと感じています。もしかしたらもっと先に強い日本に生まれ変わるためには必要な変革であり苦しみなのかもしれませんが、少なくとも今起きていることは労働者の収入を減らす方向にしかいきませんし、企業にとってもかえって人手不足による倒産の危機に遭遇しているという現実がありますので、私たちもそれに備えなければならないという話です。本題に入りますが、2024年問題というのは働き方改革のことです。働き方改革というのは聞いたことがあると思います。働き方改革というのは、2019年4月1日より大企業から施行され、2020年4月より中小企業で施行されてきましたが、物流業界などの一部の業界は適用までに猶予期間が与えられていて、その期限が2024年3月31日までとなっているというわけです。そもそもこの働き方改革というのは、政府が少子高齢化対策として生産年齢人口が減っていくことに対する対策として始まったわけですが、結果として何が起きているかというと、
残業代によって生活を維持していた人は経済的に苦しむことになっています。稼げないとなると転職する人が増え、企業は人手不足に悩まされるという本末転倒なことが起きています。残業代がなくなって収入が減った分を副業しなければならないと言っても、副業を禁止している企業はまだまだ多く、働くなというのなら働かなくてもいいような賃金を払ってくれれば問題ないのですが、それもしません。そうなると私たちはどうすればよいのでしょうか。自己防衛という観点から言えば、副業が法律に触れないのであれば守る必要などないと思います。また今回のような大きな制度改革によって起きる混乱は数年続くと考えられます。ドライバー不足による解決策としての無人自動運転システムの導入はまだまだ実用化には時間がかかりますし、導入するにも企業の投資額は半端ではない金額ですし、それを中小企業ができるとも思えません。なので収入減という現実と物価高による生活コストの上昇というダブルパンチをかわすには、一つの収入源に頼っていては難しいことは間違いありません。それは企業が生き残っていくために課せられた課題でもあるので、一筋縄ではいかないと思いますが、考えていかないといけないでしょう。私からこれをすればいいという即効性のある提案は難しいのですが、私が考えて実行していることは、人様のお役に立てることはないかという視点で自分ができることを探っています。この動画作成もその一つですし、他にもチャレンジしています。もちろんまだ結果につながっているわけではありませんが、時間を売りながらしのいで打開していくしかありません。具体的な行動に関しては、まずは自分の特性を分析して考えることが大事だと思います。いずれにしてもこのままでは、政府が少子高齢化対策として働き方改革を進めるときに、現場で何が起きているかを考慮せず、過重労働を撲滅し素晴らしい労働環境を作れば人手不足は解消されるとしか考えていないわけですから、今後企業や政府の言いなりになっていたら収入減少は加速する一方だと思います。厚生労働省が2019年に発表した働き方改革というのは、この課題の解決のため、働く方の置かれた個々の事情に応じ、多様な働き方を選択できる社会を実現し、働く方一人一人がより良い将来の展望を持てるようにすることを目指しています。と言っていますが、またもや日本という国に大混乱を招くことになりつつあるというのが今回の話です。具体的に物流業界にどんなことが強いられるかというと、ドライバーの時間外労働時間が年間960時間以内となります。この上限規制には6ヶ月以下の懲役もしくは30万円以下の罰金という罰則もついているので、政府も本気です。労働時間が制限されることで、企業の売上減少やドライバーの収入減少などにつながる恐れがあるため、各社が2024年に向けての対策に追われており、それが今リアルに起き始めているということになります。私たちの目に分かりやすくなるのは宅急便の運賃値上げとなりますが、すでに始まっていますよね。このことは皆さんがお勤めの会社でも起きることだと思います。物流コスト上昇を価格転嫁できるなら第一段階は良いとして、問題はライバル企業が価格据え置きができる資本力があった場合は窮地に追い込まれてしまいます。残念ながら消費者は送料無料という言葉が普通になっていますよね。からくりとしては商品価格の方に転嫁されているとしても、トータル金額での比較をしますから、販売する方としては利益が少なくなる方向に向かう可能性が高くなります。そしてその他にも皆さんのお勤めする企業にとってマイナス要因に働くのは、物流が滞ることで発生する販売機会の喪失です。製品が届かない、もしくはなくて販売ができないということです。このことは自動車業界ですでに起きています。トヨタ自動車のディーラー数は約5000店舗ありましたが、400店舗減って約4600店舗にまで減ってしまいました。原因は流行り病やウトロの紛争による影響で部品が調達できず、商品である車がないということが起きてしまったことが挙げられます。他にもディーラーごとに取扱い車種が決められていたことが撤廃され、全車種がどのディーラーでも買うことができるようになったことで競争が激化したという背景が影響しています。このことから学べることは、物流に遅れなどが頻発した場合にライバル企業との競争に大きな影響が出るということです。今回の物流業界の働き方改革が開始されると、ざっくり 30% の商品が届かないという現象が起きてくるといいます。転職などによって人手不足が始まったりすることで物流量が減るということも起きますし、荷主との価格交渉によって荷主が送料コストが上がってしまうことで利益を出すことができず倒産ということも起きます。もちろん運送業者でも人手不足による倒産が頻発してきていますから、今後起きることには注意が必要となります。これらは新しい時代へ移るための生みの苦しみなのか、
それとも単なる日本弱体化計画の一部なのか分かりませんが、私たちは現実として対処していかなくてはならないと思います。どんなに宅急便代が高くなっても月に数回しか送っていないというのなら大した影響がないと思いますが、お勤めの会社経営という視点から言えば大ごとになってきます。今回取り上げた2024年問題である働き方改革というのは、そもそも政府が行った物流業界の規制緩和の失策の尻拭いとも言われています。どういうことかというと、1990年以降に政府主導でトラック運輸産業に規制緩和が行われました。簡単に言えば、運送業を行うためには免許制が採用されていて、ある程度の資本がなければ参入できなかったものを届け出制にしたことで一気に運送業者の増加を招き、それによって何が起きたかというと、業者が増えれば仕事を取るために値引き合戦が始まります。そうなると各社は売り上げが落ちることは必至で、それを補うための長時間労働というものが生まれてきてしまったという背景があります。そのような混乱を間違った政策によって作り出され、労働環境はどんどん劣悪になっていったことの解決方法として、今度は働き方改革で残業時間を規制するだけでなく罰則、罰金まで導入しました。つまり私たちは、政府が行う政策によって生活の基盤が簡単に揺らいでしまうことにもなるということを再認識させられた形となりました。もちろん、劣悪な労働環境は改善しなくてはいけませんが、生活をより良くするために働きたいという人の労働機会は間違いなく失われました。少し俯瞰して見てみると、運送業の大企業は残業代が大幅に減るので人件費はカットできる。しかし売上は間違いなく落ちますが、現在行われているように運送料金を上げれば補えます。運送業の下請け企業はどうなるかというと、稼げなくなってしまったことから離職者が増えて人手不足に悩まされ、同時に売上減少にも直面します。こうして運送業の下請け企業というのはどんどん淘汰されていくことになるでしょうし、そうなってきています。大手通販企業であるアマゾンは最近やたらと運送業としての個人事業主の募集をしています。アマゾンフレックスという名の仕事です。働き方改革には個人事業主には適用されませんから、これからはその流れになるのでしょう。事故をしても全て個人事業主の自己責任ということになり、企業は損害保険料というコストもカットできるというメリットもあるのかもしれません。いずれにしても、日本経済を支える運送業界に異変が起きていることで、皆さんが働く会社の売り上げにも大きく影響してくる可能性を提起しましたが、どのように感じましたでしょうか。経済は全て複雑に関係しており、自分には関係がないということはほぼありません。そのような観点でこれから起きる様々な社会現象を見ていくと、厳しい時代にもたくましく生き残れるスキルが身につくのかもしれません。この動画がそのようなことを考えるきっかけになってくれたらと思います。いかがだったでしょうか。少しピンときづらい話だったかもしれませんが、間違いなく私たちの仕事、収入には影を落とすことになると思います。大げさだと言われるかもしれませんが、運送業界のピンチは日本経済の危機とも言えることかもしれません。運送業界以外の企業においては、電気やガス、水道料金の値上げによって経営危機に直面しているところに、今度は運送料金のコストアップです。本当に大きな試練が次から次へと起きてきますが、想像力をフル稼働させて先手を打っていかなければならないと思います。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、よろしかったらこの動画のシェアをお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。